木村。何やってんの？片親だから家に帰れないんだ。友達もいねえんだ。だっせーの。お前の母ちゃん捨てられたんだろ。お前も捨てられたんだろ。親子揃って捨てられたんだ。だらしがないから捨てられるんだよ。性格とか悪いんだ。おい、逃げんなよ、弱虫。弱虫のくせに生意気なんだよ。だっせー弱虫の木村。バッカじゃねえの？母ちゃんがクズなら子供もクズなんだ。
その子、大丈夫？ねえ、大丈夫？血が出てるよ。何を言ってるの？もう十分じゃない。やりすぎよ。あなた、何を言っているの？あなたが地面に転がされて乱暴されてるあたりから。私は九条リサ。理科の理に糸辺に少ないでリサ。他に誰かいるの？私は九条リサ。理科の理で糸辺に少ないでリサ。